こんにちは、ショウです。牛尾 TV 神奈川初上陸ということでですね、思い返せばですね、昨年2012年の年明け2月ぐらいですかね、牛尾 TV がオープンいたしまして、主に関西圏を中心にですね番組収録の方を行ってまいったんですけども、そのですね方がですね、農耕山を越え、そして海は渡ってませんけども、おそらくは神奈川まで届いたんでしょう。本日お邪魔しますのが神奈川県は江南区にございます下永谷、ね、環状2号線からすぐのところなんですけども、ついこの間リニューアルオープンしたばっかりです。4月の26日にリニューアルオープンしましてね、今まさに飛ぶ鳥も落とす勢いだというですね G7 ね、横浜市になるんですけども、今回初の神奈川県での実践ということですね、まあ、リニューアルしたてということでですね、今日がですねまだ5日目なんですけども、まあ世間一般的にはゴールデンウィークと言われている時期なんですけどもね、どれほどのもんなのかというところをちょっとね、僕もまあいろんなホール見てますんでね、お手並み拝見と、このゴールデンウィークにリニューアルオープン当ててきたとのシーンをね確かめてみようじゃないかと思ってる次第でございます。ちなみに本日が4月30日ということなんですけども、やっぱりねこの際最初に言っちゃうのもどうかと思うんですけども、1回で結果を出そうと思ってもなかなかうまくいかない部分ありますんで、この際ね通ってやろうじゃないかとね、他の店舗でもそうです。やっぱりねパッと行ってその日1日打ちましたというだけでやっぱり分かる部分も分かりませんのでね、ちょっと回を重ねてですね、もうこの際来月も30日来てやろうじゃないかと思ってるんですけども、一つね今回初回になりますんで、明日につながるパススローですね打ってみようじゃないかと。打つ機種はちょっとこれから考えますけども、朝何しろ並び順ということなんで、いろいろね作戦を練ろうと思います。そして明日につながる結果をね一つ残すべくですね頑張ってまいろうと思います。というわけで実践の方行ってまいります。ちなみに3列順で僕は22番、寝台方面から埋まるんだね。どうしよう、これか、これだろう。ちょっとね一回番長をちょっと後ろ TV で出したいと思ってますんで、はい、それじゃあ早速打っていこうと思います。ちょっとね案の定って言ったら案の定なんですけども、番長ももう満タクなんだね。ちょっと何台か朝この際カニ歩いてやろうかと思ってたんですけども、無理だな。とだく前日回数少なそうなところに座ったつもりなんですけど、ただ1800ゲームで13回ってこれ実は悪くなかったんだな。これその変更挙動に期待しての大選びだったつもりなんですけども、これ完全据え置きっぽい感じだろこれ。
ていうか全然行かないもんね。だね、どこも回数上がってんだよね。つい5ゲーム前ぐらいにベルディフラッシュしてたんでね、まあ、広角のこの前にいた弁当から上がった広角の強チェリー当たっていいんだぜ。全然当たんないか。まだ始まって170ゲームなんですけど、若干乗り遅れた感があるね。だったとしても200件も回せばどっかのフェイク年長行ってもいいんだけどね。やばいやばいやばい、これはやべえぞ。これ多分ね、あとね、ものの1時間もほっといたら飽きないなくなる。俺これやってていいのかこれ。ダメ？うちのカメラマンちょっとパツロ詳しいのよね。これじゃない、これない。まあまあちょっと待とうぜ、まあちょっと待とうぜ。これ絶対動けなくなるぞ。いやこれじゃねえ。っていうかね、実はもうすでにこっちしかないのよ。あのね、ジャグラーいいんだよね、すごくね、すごくいいのよ。すごくいいのよ。ていうかなんかもうどこもなんか25-25とかね、32-24とか、29-29とか、35-30とかね、28-31とか、勘違いしちゃダメよ。これは攻めのジャグラーだからね、攻めのジャグラー。もうね、早めに動かないと飽きがなくなる。うん、ちょっとこれやる。これジャグラーね、これどう見てもね、これ
石投げれば当たるぞこれ。最初にねちょっといいとこ見せてくれれば、昨日一昨日っていうか、まあここ最近のこの回数の上がり方からしてね、多分そのままいけちゃうと思うんだ。ほらこの、ね、マスカットが抜けからだいぶいい感じでしょ。ほら何かを感じる。最初の1000円57ゲーム、あ58ゲームだこれで。もうあれ隣の隣はね当たりだね、あれね。早速ね1の2でもう決まりだよ、うん、まあ、ない店だったら何も言わないけどね。ちょっとこの回数のありがたからしてね、あの隣の隣のあのお姉さんはね今日多分あの素敵な時間を過ごせますよ多分。もうおめでとうってコーヒー渡したいぐらいだ。隣のカメラマンの太田君が当たりました。おめでとう。それでベイビーちゃんもう今日勝ったよ。ああもう今日勝ったよ。だめ僕のだよこれ。昨日が14の22、おとついが22の28。昨日14の20で4425ゲームでしょ。おとついが22の28はそこは7193ゲームあってるけど、てか7、ああそっか3日据え置きってあんのかな。昨日は出てないはずよ。ちょっとバゲに寄り切られちゃってるから。これしかし回るなこれ。うわ2000円で103ゲームあったよ。あもっともあったわ。ほらどうした。